こんにちは。カサライフのカサニマです。今日も動画をご覧いただきありがとうございます。今日は梅干しをつけた時に一緒に干した赤じそ、それでゆかりを作ろうと思います。2階に、カリカリに干せるまで干しておきました。3日間梅干しは干して入れ物に詰めてしまった後、ゆかりだけは、赤じそだけは、こうやって2階に干していたので、これを今日はミキサーで砕いていこうと思います。では少しずつ入れていきます。大丈夫かな。いつもカッターでやってるんですけど、ちょっとずつやってみよう。いいかな？できたみたいです。ちょっとふわふわ浮かび上がっちゃうね。もうちょっと入れても、まだもうちょっと足してみようかな。どんな感じ？あ、いいね。すごいいい香りがする。ここに開けて。塊もあるな。すごい美味しそうにできています。じゃあちょっとどんどんやっていきます。もうちょっと入れても平気だったから初めから多めに。いい。すごくいい香り。どうぞ入れていきます。ちょっと。いい感じです、はいはい、できた。すごいね。すごい香りの良いゆかりがたくさんできました。これをジップロックに入れて野菜室で保存しようと思います。いろいろいただくこととかもあるので、私もゆかりをたくさん袋に入れといて、お野菜とかいただいた時に渡したいなと思って小分けにしました。今年の梅仕事はこれで完全に
おしまいです。ゆかりも上手にできました。今日も動画をご覧いただきありがとうございます。この動画がいいなと思ったらチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。ではまた。